要装備ごとに人気より重機より近距離火力、警告艦火力、対空火力および戦車火力に分けて紹介した後、数名の隊による数名の装備になります。はじめに航空自衛隊の X 戦闘機による航空火力についてご覧いただく予定でしたが、本日は飛行経路の変更不良により残念戦闘機の飛行は行えませんので、着陸地上に設置した爆破薬によるピンポイント爆発の様子をご覧いただきます。でも実際ピンポイントなんだよね。やっちゃいました。続いて陸上自衛隊の遠距離爆撃である国家爆撃隊を行います。右手から国家爆撃が侵入してきました。まず指揮官車が先行して侵入し、誘導員が指揮機位置に加砲を誘導します。国家部隊とは加砲とロケット及びミサイルを装備する部隊で、主に敵の地上部隊に対する主要な火力として敵の上陸部隊、周辺部隊、戦闘部隊などに対する火力を強く渋いらしい。確かになんかよくあれだな、防大とか教育ホスカの教育大とかもよく出てくる。ああ確かにいろんな人が動いてる。なお一番右側の火砲は車体を目標に対して横に向けたままの状態で2門同時に射撃した。その目標は3台の中央です。あ、そういえば、そういうのがあるんだな。うるさいっていう発想はあったな。
時間後の10回ごとに陣地を占領し射撃します。本日